皆さんこんにちは。最近ひらめきが鈍っていませんか？短い制限時間の間違い探しに挑戦してひらめきを取り戻してくださいね。よかったらチャンネル登録もお願いします。それでは今日の問題スタート。第1問目です。残り30秒です。残り15秒です。終了です。正解はこちらです。看板が左右反転しています。壁の黒い棒が上に移動しています。ベンチの背もたれ部分が変わっています。全部見つけることができましたか？第2問目です。残り30秒です。残り15秒です。終了です。正解はこちらです。切り落とした葉っぱが増えています。花びらが小さくなっています。つぼみの位置が変わっています。疲れたら少し休憩してくださいね。最後の問題です。頑張ってください。
残り30秒です。残り15秒です。終了です。正解はこちらです。鍵穴が大きくなっています。髪の毛で耳が隠れてしまいました。横方向の幅が長くなっています。全問正解できましたか？今日も挑戦ありがとうございました。またの挑戦をお待ちしています。よかったらグッドボタンとチャンネル登録もお願いします。